おはようございます。時刻は午前10時35分ぐらいです。今日の駅はリクエストシリーズですね。リクエストありがとうございます。2機でございます。2機、右与市、左しかり別ということで、函館本線の2機でございます。なんか今日夜イベントあるようで、そこら辺でおっさんたちがね、夜のお祭りに向けて炭焚いたりテント建てようとしたりして、この発泡スチロールありますよね、あそこになんかたくさん具材が入っていて、イベントの準備をしようとしているところですね。今日8月11日日曜日、山の日なんですけれども、昨日おととい先おとといと北海道かなり天気が悪くてですね、雨降って、しかも気温が15度とか14度とかね、エンガル行ってたんですけど、エンガルの方19度とか、動画遡っていただくといいんですけどね、13度とか、ひどい寒かったです。で、留萌も行ったんですけど、昨日ね、留萌も19度ぐらいで寒かったんですよ。いやー、天気良くなってね、やっと涼しい気候になったなーっていう感じで、夏の北海道をやっと満喫できる状態でありますが、ちょっと寒いんで、ちょっとまだ長袖なんですけどね。ちょっと半袖しか持ってなくて、旭川で、無印なんですけどね、長袖買ってしまったっていうことで、それまだ来てますけど。こっちがあれですね、函館本線の小樽札幌方面ですね。小樽札幌方面。こっちがくっちゃんみせことか、おしゃまんべ函館方面ですね。でございます。それではこれ駅舎なんですけどね、駅舎の中にそれでは入っていきましょう。やっと天気良くなった。若干雨雲っぽいのありますけど、土砂降りとかだったんで、いやー涼しいですよ。夏の北海道らしい気候になってね、やっとかな、ここに来てって感じで。先ほどでなんかちょっと北見行ってたんですけど、JR 運休になりましてね、夕方までずっと運休になったんで、最後、特急ホーツクでちょっと上川までワープしたんですけど、余計な出費でしたけど、そこは仕方ないと。二希望ですということで出てますね。いいですね、北海道。じゃあ反射します。二期町果実安らぎの里、二期言いやすいですね。二期なんかゴルフみたいな名前です。二期駅名長くなくていいですね。二期ゴルフみたいな、二期ようこそ二期へって。待合室広いんですよね、かなり。謎のなぜこれが青いベンチなのかというか、駅寝しようと思えばできますね、長い椅子なんで。このスタッフって何なんでしょうね、忘れ物がありますけど。で、自動販売機もあります。そして果物のマッチ、ようこそ日記へって書いてますね。あと北海道芸術高等学校っていうのがあるんですね。高校生が描いた絵がなんか出てますけど、なんか美的感覚ない僕には全く分かんないんですけど、なんかすごいなあっていう感じはしますけど。へえ、僕ではすごく描けないような思いつかない、こういうのなんか全然僕に発想がないですね、これは。っていう感じですね。はい、で時刻表と運賃表を見てみましょうかね。隣の与市210円、ね、小樽450円、そうですよね、小樽地区540円、札幌1070円。昨日ですね、札幌に泊まって、今日2期に来ました。この後は函館本線下って函館北斗まで行きたいと思います。千歳空港2300円の、おしゃまめはね、まだまだありますね、2160円。そして僕の好きなヒラフ840円、くっちゃん640円ってこと。ヒラフもね、一回泊まってみたいですけどね、あのおっさんとこ、あのおっさんもテレビに出てましたけどね、宿屋の主人もで、ね、結構来やすいんですよね。1時間に1本なんでぐらいはありますね。結構1時間に1本ぐらい来て、くっちゃん方面、おしゃまめ方面、モータル札幌も1時間に1本ぐらいあって、10時9分のくっちゃん行きで来たんで、次11時23分ですね。これ大体1時間ぐらいの滞在で済むんで、来やすいなーっていうイメージが、イメージというか感想ですが、ようこそ二期町へということでマップがありましてね、この時期によって、こう、取れる果物、果樹園の果物も違うようですけど、食べてみたいですね。なんかほんと果樹園行きたくなってきました。さっきね、19分についてここに連絡バスみたいの来てて、皆その連絡バスに乗り込んでね、どっか行きました。JR の旅、ようこそ二期町へ。ってことで、果樹園の取れる作物の案内も書いてますね。
いや、やっと涼しくなったな。もう寒くて寒くてしょうがなかったですよ、この3日間。本当に8月なのに気温20度ないっていうのはね、さすがに予定外ですね、こたえましたね。結構濡れたし、やっと天気良くなったよ。まあ、あんまり天候に関しては今回恵まれなかったなって感じます。運に関してはまあ良かったかなって感じします。運悪い、熊出たりとかそういうこともなかったんで。これ肉鳥の駅舎ですね。結構立派じゃないですか。三角形なんでね。ヒラフみたいな形してますけどね。近いね。ヒラフの場合はそこはまた、若干違いますけどね。宿屋があるんで、ね。駅前こういう感じで、ありますけど、あんまり人は歩いてないかな。あとイベントの準備の人たちがいるぐらいですね。リクエストありがとうございました。いいとこですね。2期ね。リクエストありがとうございました。ぜひぜひまた皆さん、リクエストしていただければ、可能な限り行きたいと思いますので、よろしくお願いいたします。